の夜に食べたいものがどうしてもあって、で家の近くのセブンに寄ったんですけどなくて、でもどうしても欲しかったから、高速降りてから知らない街のお店をね探すともっと時間かかると思って、高速上がる前に知ってるところに高速上がる前の近くのセブンに行こうと思って寄ったらありました。であって寄ってると高速乗るの遅れると思って、その時は焦ってたのにだから高速のいくつか通り過ぎてるんですよ。で今すごい遅刻しそうで今慌ててるんだけど、あったと思って、これで夜おやつ食べれると思って安心したら安心してウキウキ運転してたら高速乗り損ねてやばいほら来たぞ緑の看板
めちゃくちゃうまいねこれ。すごいんだけど、よ取れん。どうやって取んの？ちょっと責任取ってもらおうか。ちょっと取れないんだが。取れた。取れ。よいしょ。
なんだっけ、いただきます。あ、うまい。ジュース系。うまい。すごい。かわいいね。うわ、すごい。かわいい。すごい。漫画みたいな餅でした。うわー、美味しそう。
ちょっとポケットこうかな。ただいま。あ、こっちもか。はいよ。よいしょ。よし。あ。途中落ちたら終わるけど、あ、まだいける。すごい。めっちゃ近くまで来た。怖いな。帰ろう。いて。うわ。帰ろう。うわ、遭難しちゃう。なんか思った以上にみぞれがすごくて、撤収が10時であともう2時間ちょっとぐらいしかないので、ちょっとビルです。うわーやだー、ちょっとビルです。昨日本当は食堂でご飯食べようと思ったんだけど、焼き芋があって焼き芋を買っちゃったので、その分今日は朝ごはん食堂で食べて帰ろうかなと思ってます。で、温泉が9時くらいから開くので、今から撤収したらちょうどいいかなと思うんで、もう今日はもうリグです。今日はちょっと、もうなんか、ちょっとやんできたか？いや、やめようね。やめましょう。でもなんか降ってるけど楽しいよ、やっぱり。なんか降ってるのわーってなるのが楽しいね。3ヶ月ぶりのキャンプで、1年ぶりの雪中ですごい楽しかったです。ちょっとやんできたから、じゃあもうちょっぱやで撤収します。では。